はい。それでは三角比の拡張の2ですね。1の続きをやっていきたいと思います。それでは三角比の定義の確認をしていきたいと思います。今、図が出ていますね。座標上に点を置いて考えるわけですよね。例えばサインシータであれば、原点との距離、その点と原点との距離分の y 座標。だからr 分の y ということになります。コサインシータであれば、原点との距離分の x 座標なので r 分の x。タンジェントシータはx 分の y ということになりますね。で、例えば、ちょっと具体例で確認をしますと、こういう図があったら、ね、ここの角をシータというふうに設定した場合、サインシータ、コサインシータ、タンジェントシータ、それぞれ、まず、ここの長さ、これがルート29になりますので、ルート29分の2、ルート29分の5、そして5分の2というふうに計算されますよね。そして2番、今度は座標上の点ですから、こういうところにあってもいいわけですね。マイナス5、2という場所にあった場合。でも、この場合も定義に当てはめて、ここをシータと置きますよね。ということは、今度はここが r ですよ。原点との距離ですから。なので、ルート29だということで、それぞれの値は定義に従って、はい、今一度に出しますね。はい、こういうふうになりますよね。確認をしておいてください。はい、では次に進みます。今度は例えばサイン30度を求めなさいとか、タンジェントの30度を求めなさいとか言われた場合に、その値を覚えていなければどういうふうにして考えるのかということをやってみたいと思います。まずはですね、座標を書きましょう。ね、座標上で定義されているわけですから。で、最初に適当なところでこう線を引けばいいんですね。30度ぐらいこの辺かなって線を引いてください。で、次に今上で出てきましたけれども X 軸にこの先っぽから垂線を下ろしてください。どこにあっても一緒です。どこにあろうが X 軸に向けて垂線を引いてください。いろんなやり方があると思いますが、私はこのやり方を推奨しています。はい、こうやって垂線を下ろしますよね。そうすると、こういう直角三角形が考えられるでしょうと。で、これはよく知ってる形ですよね。その形は何かというと、1対2対ルート3であるということは、この点の座標、ね、これは、ルート3、1ですよね。そしたらもうこれ、下の値を求める材料がすべて、この図の中に揃ったわけですね。はい、サイン30度であれば2分の1であると。はい、コサイン30であれば2分のルート3。タンジェントであればルート3分の1ということになります。では実際問題を解いていきましょう。一回自分でもね、答えを出してみてやってみるとより身につきやすいかなと思います。まずは45度の場合、やはり座標をね、自分でこうやって書きましょう。で、次に45度のあたり、この辺かなというふうに引いてください。で、X 軸に垂線を下ろすということですね。そうすると、直角三角形見えてくるでしょと。はい、1対1対ルート2、ね、この直角三角形出てきますから、座標は1、1であるということで、サイン45度、定義に照らし合わせて、ルート2分の1、コサイン、ルート2分の1、タンジェント1分の1なので1というふうになりますね。はい、括弧2番。60度の場合、同じですよ。ね、ぜひ一回自分で出してみてください。図を書いて、出してみるということを私としてはお勧めします。ね、頭の中でやっぱりイメージがこう出てくると忘れやすいですし、
理解も深まるんじゃないかなというふうに思います。はい、座標を書きました。60度この辺かな。ね、垂線を下ろします。直角三角形、この辺にあるなと。60度の1対2対ルート3だなと。ね、ここまで自分で書ければ、あとは全部答え出せますね。はい、このように出てきます。はい、では次、120度、90度を超えてますね。鈍角の三角比というものですね。でも、やることは一緒で、座標を書いて、ね、座標上で定義されてますから。120度、この辺かなというふうに適当に線を引いてみてください。ね、で、X 軸に向けて垂線を下ろす。これだけは変わりませんよ。ね、そうすると、ここに直角三角形が見えてくるんですよね。有名な直角三角形が60度となって。なので、1対2対ルート3ということで、座標もですね、この点の座標も、マイナス1ですよね。これ気をつけてくださいね。で、ルート3。なので、サイン120度を求める材料揃いましたね。2分のルート3。コサイン、2分のマイナス1。つまりマイナス2分の1ということですね。タンジェントはマイナス1分のルート3なので、マイナス。はい、では次ですね、135度をぜひね、自分で一回解いてみましょう。では、いきますよ。座標を書きます。で、X 軸の正の向きからだいたい135度、ですよね。どの辺かなと。だいたいこの真ん中あたりですよね。この角の二等分線になるところ。そこぐらいかなと適当な長さで線を引きます。で、X 軸に向けて、こう、先っぽの方から線を下ろしてあげて、そうすると、ここが135度なんですよね。そしたら、ここに自分の知ってるね、直角三角形が見えてくるんですよね。ここ45度ですから。ね。だから、こちらの直角三角形に気がつくっていうのが一つのポイントですからね。はい、こういうふうになります。で、先ほども言ったように45度である。ということは、1対1対ルート2だなということで、マイナス11ということがわかりますね。ここの点の座標がマイナス11であるということで、もうこれで、求める材料はすべても出てきたわけですよね。ルート2分の1、マイナスルート2分の1で、マイナス1になるということが計算できます。はい、それでは150度、同じやり方です。ぜひね、やってみてください。こういうふうになりますよね。150度のあたり。で、さっきも言いましたように、鈍角の場合はこの辺にできる直角三角形に目を向けるんですよね。X 軸に向けて線を下ろした直角三角形。ね。そうすると、ここ明らかに30度ということが分かりますので、1対2対ルート3。ね。ということで、座標はマイナスルート3、1ですね。これでもう全部求めることができます。2分の1、マイナス2分のルート3。で、マイナスルート3分の1なので、マイナスルート3分の1ということになります。では、0度。これどうなりますかね。これって、でも考え方はやはり変わらないんですけど、まず座標を書くんですよね。ただ、直角三角形はできないです。棒がね、横たわってますよね。で、ここ長さ、どうにも決めようがないんで、とりあえず、ね、1置いてみましょう。実はここ何でもいいんです。2でも3でも同じ結果が出てきます。ね。そうすると座標は1、0。ということは、原点からの距離が1で、x 座標が1で y 座標が0。ね、これでもう全部求まりますね。1分の0、1分の1、1分の0というふうに求まります。はい、それでは90度。できますかね。やってみましょうね。はい、90度のところ。y 軸上ですよね。太い線がありますね。だからここに点を置く。大きさ何でもいいんですけれども、2でも3でも R でも何でもいいんですが、とりあえず1と置きましょ
そしたらこの座標は0、1だということで、はい、これで、もう全部出てきますよね。サイン90度は1、コサイン90度は0、タンジェント90度は0分の1。はい、これは、計算定義できませんよね。なので、解なしと。ね。解なしがあるんだということだけ注意をしておいてください。はい、それでは次に進みます。数2の範囲になるんですけれども、この定義にちゃんと従うということだけであれば、ここにも書いてますけど、180度を超えても、三角比、三角関数という分野に入っていくんですけどね、求めることができます。これね、知っておいて損はないので、ちょっとやっておきましょう。まず、この左下に出てきた図を見てください。ね。例えば、ここの135度というところ。ね、135度。こういうふうに、ここの角をこの辺に書くことにしましょう。そしたら、次、ここですけど、180度のラインから45度進んでるんですよね。ということは、225度と。こう書いてもいいわけですね。そしたら次こちら。360度。一周して360度のところより30度少ないわけです。なので、330度かなと。ねこういうふうに見ることができると。はい。で、この30度の場所なんですけど、ここね。今、一周して30度戻ったって言いましたね。だから一周して今度は30度さらに進んでもいいわけです、実は。そうすると、角度は単純にさらに増えますので、390度。ちょうど一周分、360度分増えてますね。はい。そしたら、例えばここだったら、結局330度からさらに360度回ったということで690度。そういうふうに書いても同じ場所を指すことができるわけです。ねマイナス30度。これ今度はこの反対回り。基本的に反時計回りをプラスの角度。で、時計回りをマイナスの角度で、表すようになります。そうすると、0度から反時計、ごめんなさい、時計回りに回った角ということで、マイナス30度という表し方もできるんですね、これ。そうすると、さらに、もう一回時計回りでマイナスの回り方をしたということで、マイナス390度とか、いくらでも書けるわけです。ね。だからここもマイナス330度というふうに書いてもいいわけですよ。ね。ここから330度時計回りに回った場合は、30度の場所はマイナス330度の場所でもあるということなんです。そうすると、例えば、タンジェントのマイナス135度、右下に出てきましたね。これを求めるときどうするか。タンジェントのマイナス135度ってことは、マイナス90度いって、そこからさらに45度、マイナス方向に行くんですよね。だからこの辺、実は225度と同じ場所です。ねそこに線を引きますよね。そうすると、はい、X 軸にやっぱり線を下ろしましょう。ねそうすると、タンジェントマイナス135度。あとは同じ手続きを取りますよ。この点の座標を求めたいわけですよね。1対1対ルート2というのが分かりますかね。これ45度です。直角二等辺三角形ですもんね。この三角形はね。はい。なので、座標は、マイナス1、マイナス1です。ねということは、距離も分かったし、座標も分かったので、何でも出せるわけですね。タンジェントであれば1になるということです。はい、次、サインの690度。ねなんかやたら大きいんですが、ちょっとこれだと分かりにくいんで、少し削りましょう。ね1周分削りました。ね、サイン330度。ですから、先ほど左側のこの部分なんですね、実はね。はい、それはどうするか。やっぱり、適当に線を引いて、X 軸に向けて線を下ろします。で、実はこれね、1ってもう出ちゃいましたけれども、30度と分かりますから、ここがね。1対2対ルート3。
ということは座標は、ルート3マイナス1だということが書けますので、これも求めることができる。はい、次、270度。270度ですよ。90度が3つ分ですよね。なので、y 軸上、ね、原点より下側に来るっていうのは分かりますね。はい、なので、これは適当に線を引いて、ね、で、270度の場所。はい、で、大きさは何でもいいって言ってましたよね。じゃあ、今度は文字で置きましょう。R。もちろんこれ、プラスの数と思ってくださいね。正の数です。で、座標は0、マイナス R ということになりますよね。そうすると、R 分のマイナス R なので、マイナス1というふうに計算ができます。はい、それでは次の角図において点の座標を三角比を用いて表せという問題を解いてみます。例えばこういう問題ですね。この点の座標をですね、5とか57度とか、ねそしてサイン、コサイン、タンジェントいずれかを使って、表してやりなさいということなんですね。まずは xy と置いて考えましょう。そうすると、コサイン57度であれば、これは5分の x というふうに式が立てられるので、両辺を5倍することで x を表すことができる。y であれば今度はサインから表すことができる。ということで、この xy があった場所に、代わりに5コサイン57と5サイン57を置き換えることができますね、ということですね。ぜひちょっと自分でね、何回かやってみるといいかなと思います。括弧1番、いいですかね。今度はxy と置いた場合、コサイン141度であれば4分の x ですね。x は4コサイン141度と。そして、サインであれば4分の y。y は4サイン141度。ということで、座標はこのように表せるとなりますね。2番。まあ同じことなんですけど、xy と置いて式を立てると、まあ変形できる。まあ慣れてくるともう置く必要もないですよね。すぐにパッと書けるかなと思います。はい、このようになります。で、なんでこういうことをやったのかと言いますと、はい、今太線で出てきましたけれども、これ、長さ1の点なんですね。線なんですね。で、この点の先っぽのここの座標ですね。この座標はどうなるかというと、当然、こうなりますよね。4がついていないバージョン。ね。当たり前ですけどね。で、今度は括弧2番の方。ね。同じことを考えてみると、やっぱりこの先っぽの点の座標は、今度は3がついていないバージョン。ね。これ長さ1の線分ですよ。ね。ということを考え合わせると、はい。半径1の円周上に、こういうふうに点がいくつかこういうふうにあるとしますね。そしたらその点の座標は、こういうふうに単純にコサインとサインを使って角度をそこに入れるだけで表すことができると。ねということが分かりますよね。で、仮に例えば140度の方向で長さが3あったというふうにしましょう。だからこれ単純に、これが長さが3倍されるわけですから、ここにあった直角三角形がちょうど3倍の大きさに伸びるわけですよね。なので、こうなりますよね。x 方向も y 方向もともに3倍されるということです。はい、それではこういう図をね、考えたときに、ここの長さを求めたいというときに、さっきの線分1の考え方が役に立つわけですね。こういうふうにね、長さ1のところ、ね、この点の縦と横は簡単に表すことができるわけですね。横であればコサインシータ、縦であればサインシータ。で、なおかつこの直角三角形とこの直角三角形の相似比は1対 r なので、じゃあここの高さも r 倍したものということですよね。はい、こうやって求めることができます。
もちろん底辺の場合もここのコサインシータの r 倍ですから r コサインシータで、表すことができるということです。はい、参考になれば幸いです。以上です。